2年前に閉店したハンバーガーチェーンのウェンディーズが日本に再上陸し、表参道に1号店をオープンしました。もう食べられないと思っていた方もいるかもしれません。あのチリやバーガーが帰ってきました。日本にない味として人気となったチリビーンズなどを定番メニューに加えて、今回の再上陸では日本独自の4種類のバーガーが登場しました。注目はこのフォアグラのバーガー。1280円と高価ですが、果たしてその意図とは。アメリカの外食の中でですね、最も急成長している業態はファーストカジュアルという業態ですね。ちょうどファーストフードとレストランとの間の業態。おしゃれな内装やトレンドの街表参道という立地もファストカジュアルの考え方。また今回はフランチャイズではなく資本業務提携という形で再挑戦します。Japan, as the second largest quick service restaurant market in the world, is an important part of that strategy. We believe this joint venture will be a model of how we may enter other important markets, such as China and Brazil. 従来のメニューに高級食材を加え、日本人が注目するであろう品質やサービスに力を注いだ新ウェンディーズですが、ファンが求めているものは。この2年間あの味が食べられなくてちょっと寂しかったですね。まずはそうですね、一番基本で試してみたいんですけど、とりあえず前の懐かしい味をもう一度。ウェンディーズ1号店は年間2億4000万円の売り上げを想定し再スタートを切りました。